ゆうまかさん、お疲れです。お疲れです。全然喋らない。今回テーマ、はい、お気に入りの曲。はい、ゆうまある？まあ自分結構飽き性なんで。おお。飽き性っていうか、お曲はあんまりこうコロコロ変わっていく感じ。変わっていっちゃうんだ。最近とかでいいよ。なんですけど、なんですけど、まあ、言うたら言うたら、なんで関西弁やなの。ケツメイシの覚悟はいいかっていうのとか、はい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 、小さな幸せってやつがあるんですけど、その2つともキーアンが教えてくれて、やっぱキーアン情報源やな。はい、もう素晴らしいんだよね、キーアンはね。よー、知ってるよな。知ってるんですよ、うん、でリハビリ中にこれ聞けばなんか元気出るよみたいな、うんうん、言ってくれて、で、はい、覚悟はいいかってやつを聞いたら、入った。その時にちょうどハマる。もう、うわー、やっぱ知ってんな。すごいんですよ。そうなんです。そのなんかここに合うものっていうのを提供してくれるんや。そうなんです。それ聞いて頑張ったっていうか、頑張れた、はい、っていう、はい。いやいやいや、全然めっちゃいいやん。はい、めっちゃいい話やん。はい、ね、終わりました。うん。おっ、カズキ曲聴かない。カズキ聴かないっす。あ、でも今のあの、何でしたっけ、キーアンが決めてくれた曲はいいか、ケツメイシの曲はいいかですね。一緒に聴いてる感じ。聴いてみようって今思いました。あ、今思ったんや。今リハビリ中です。今欲しいですね。いや、だから一緒、まあだからリハビリ中なんで、ちょうどちょうど聴いてみるから。ちょうどいいかもね。いいね。こうキーアンからパス来て、ここからもうここに行ったね、パスが。じゃあケツメイシの覚悟はいいか、はい、じゃあ聞きながら聞いて、こうまた入ってきたか教えてよ。分かりました。スッと、はい、ね、で頑張って頑張ります。また復帰してきてよ、はい、ね、よっしゃ、はい、言い残したことない？大丈夫？はい、ないです。 OK です。いい感じです。ありがとうございます。いい感じですね。十分です、はい、じゃあまた頑張っていこう。はい、はい、ありがとうございました。お疲れです。 Thank you.